アップ後6分35秒ですね。これというからなんかマイクの電源が入り悪いなと思ったらやっぱり充電切れでしたね。さっき5キロ過ぎから一度切れてますけど、カメラもこっからはね普通のカメラのマイクのみで拾っていきたいと思います。前のね沖縄の時も思いましたけど、やっぱりね帽子の上にしてるんで声はね多少入ってるんですけど、やっぱりもうちょっとねこうやって声を張らないとね、ちょっと自分でも編集してる時聞きづらくてね、これは反省点ですね。でもね周りにいたらねやっぱ恥ずかしくて喋れないですよね、他のランナーがいたらね。まあそういうところもね慣れながら、そのためにもねこれからはねマイクつけながら走りたいと思います。そうするとねすごく風の音もすごく軽減されますし、声もすごく入りがいいんでね、そうしたいと思います。今日はね山道で誰もいないのでね歌えるぐらいですけど、はい、もうすでにね5キロ超えてますから、ここでもし戻ってもね今日はもう10キロ走ることになります。でもね、若干左、前回から走った後から左のね内側の膝がちょっと痛むんですけど、まあ今日はサポーターしながらね優しく走ってます。私はねどっちかというと同じところをぐるぐる回ると帰りたくなっちゃうんで、できればね家から離れるスタイル、これでね自分をねもうまた走って帰んなきゃいけないっていうスタイルが自分に合ってるかなと思って走ってますね。どうしてもね家の近くを例えば5キロぐらいを周回してもね、やっぱり小さい私がね悪い方が出てきてね、帰ろうってささやくわけですねそうならないためにもね家から遠ざかるね、そうすればね諦めてまたちゃんと走って帰りもなります。もしねこれを見てる方でもどうしてもね一人で長い距離ロング走できないという方いましたらね、自分に合った練習の一つとして試してみてください。もうこれはね行ったら帰れないんで、やっぱりこれから少し年明けたら距離伸ばしたいとかいう人にはおすすめかなと思います。もうね行ったらあとは帰ってくるしかないっていうね、逆に折り返したところで帰ればね家に向かって走るときはもうあと本当に帰るだけっていうね、この前のウルトラもそうです。50キロの糸満市役所ね折り返したらもうあと50キロもありましたけどね、戻るだけと、もうそして距離が縮まるにつれてね、まあもちろんヘロヘロでしたけど、それに関しては折り返してあとは戻る方が近い感じもします。私はぜひね自分になかなか一人でロング走する勇気がないという方、行ったっきりにして戻ってみる練習してみてください。そしたら結構走れる自分がいるかもしれません。はい、今6キロ6分29秒約40分ぐらいですかね。
6キロまで来ました。ちなみにこれね、実は行き止まりがあって、行き止まりまで行くと、私のとこから走ると11キロぐらいあります、片道。なのであと5キロぐらいはこのまま山の方に向かって走れるわけです。なので走るとね、往復22キロ、走れるようになります。今年ね、この道を何十往復したか、私を強くしてくれたね、山道です。適度にアップダウンもあってね。よいしょ。行きがね、割と上り坂が多くて、帰りがやっぱりその分下り、すごくいいトレーニングです。ハーフ以上走れちゃいますからね、この道。その代わり明るい時にしか絶対来れませんね。熊出たり、鹿、キツネは当たり前、動物王国なんで危ないんでね。今日はいつもよく走った道をね、お届けしてます。はい、7キロ6分21秒、7キロ6分21秒、まだペースじゃないでしょうかね。今日はボメロプラス履いてますけど、今ね、確かナイキの公式のアプリでなんかセールやってましたね。ボメロプラスも色は限定されてたと思いましたけど、20%オフぐらいだった気がするんで、ぜひね、どこかでスポーツ屋さんで履いてみて、よければぜひ試してほしい一足ですね。本当にね、ジョグシューズには足に優しいです。今日はこの靴の終端っていうんですかね、私ここが厚いのが好きなんですよね。レースシューズはみんな薄いですけど、どうしてもね、足に合わないと足の甲がから足首が痛くなるんですけど、これはね、厚いんでね、もちろん軽くはないですけど、普通にジョグシューズとする分にはいいかなと思ってます。もちろんクッションは最高なんで、これでスピード練習して、足の筋力を鍛えるっていう、そういうこともできると思いますよ。全然これ履いてスピード出せてタイム出せるなら、あとカーボン履いてね、レースシューズでインターバルしてみたら、きっともっとスピードアップしてるかもしれませんね。そういう意味ではこれでね、スピード練習するのもインターバルしたりするのもありかなと思ってますね。はい、8キロ6分27秒、8キロまで来ました。周り見ていただけますかね。見てた通り、もう本当に山何もないです、この先にでも数軒、家らしきものがあります。まずはここね、今ちょうど8キロですけど、これで9キロぐらいまで、あと1キロまでは緩やかな上り坂です。画面じゃね、なかなか伝わりにくいですけど、緩やかに登ってます。はい、登ってます。9キロ6分37秒、1キ
キロぐらい登ってますけど、まだ登ってます。もう少し。まあでもその中ではね、そんなに悪いページじゃないかなとは思ってます。無理せずね、今日は本当にゆっくりジョグを意識してもうね、ここまで来たら行き止まりまで行きますよ。天気いいですね。風もほとんどないんで、冬にしては走りやすいです。10キロ6分34秒。今ね、最後の激坂中です。画面じゃね、ちょっと伝わらないと思いますけど、結構この坂はきつい。来ました。11キロ6分39秒ね。この先行き止まりになります。まずはそこまでしっかりと、最後まで若干の上り、片道、今日はねジョグなんでいいですけど、普段はねもうちょっと速いペースで、ずっと走ってきます。よいしょ。見えますか？行き止まり、通行止めです。もう左も右も行き止まり、行けないです。11キロ、今折り返します。1時間13分。さあ、もうねここまで来ちゃったらもうあともう帰るしかないんで、諦めもつくというか、なんでしょう、あとは帰るだけっていう感じですかね。よいしょ。ちょっとね、左膝に違和感あるんで無理せず帰りたいと思います。本当今年何回ここまで何十往復したかわからないぐらい来てますね。たくさん来たな。13キロ5分21秒。先ほどね12キロ付近で電池交換しましたけど、1時間20分持つか持たないかぐらいでしたかね。もうちょっとね360度カメラにしてるんで少しね持ちは悪いんですけど、これシングルレンズ片方だけですね。映るモードだったらもう少し持つはずです。ラップ14キロ6分26秒。下り坂なんでね少し早いですけど、そう思うとね今2時18分。先週ね、今日も日曜日ですけど、今頃ね先週の今頃ね沖縄では残りあと1時間半ぐらいのとこまで来てますけど、きつくてね、それに比べたらねこのペースでもう走れてないですからね。沖縄でゴールしたのが3時51分なので
今が残り10キロぐらいですかね。きつかったですね。それに比べたらね、全然まだ14キロですから、まだね。はい、15キロ6分34秒。はい、16キロ6分29秒。あ、何かいます。なんだありゃ。タヌキ。タヌキです。今のはタヌキ。あ、つってたかな。タヌキ、タヌキ。で、焦った。タヌキですね。タヌキちくん。いますか。タヌキ。どこ行っちゃいました。びっくりした。タヌキでよかったですね。はい、17キロ6分48秒。左のね、膝も痛むんで、ゆっくり残り5キロぐらいですか。ゆっくり帰りたいと思います。はい、18キロ7分29秒。まあ、このペースで最後まで行きたいと思います。はい、19キロ7分48秒。無理せず残り3キロ。はい、来ました。20キロ6分58秒。はい、21キロ6分38秒。最後の力を振り絞りながら走ってます。はい、はい、22キロ7分40秒。2時間28分。なんとか22キロ走り切れましたね。2025年もありがとうございました。皆さん、良いお年をお迎えください。また、2026年はどうぞよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。